次にリボンの下処理をします。それでは一度バラします。分解しました。次にこのリボンのビラビラの部分って言ったらいいんですかね、裏側のここの隙間をパテで埋めます。埋めることが正しいのかどうかちょっとわかんないんですけど、なんとなく気になったので埋めます。パテで埋めました。乾かします。パテが乾いたので削ってペーパー掛けをします。形を整えました。次にサーフェイサーを拭きます。サーフェイサーを拭きました。乾かします。サーフェイサーが乾きました。この辺が隙間が空いてた部分ですね。あ、こっちかな。あ、こっちか。この辺が隙間が空いてた部分ですね。削って自然な感じに処理してみました。次につなぎ目を接着剤で接着します。接着しました。接着剤が乾いたのでサーフェイサーを拭きます。サーフェイサーを拭きました。乾かします。サーフェイサーが乾きました。つなぎ目が目立つところがあるので液体のサーフェイサーを塗ります。サーフェイサーが乾いたのでペーパー掛けをします。ペーパーをかけました。もう一度サーフェイサーを拭きます。サーフェイサーを拭きました。乾かします。サーフェイサーが乾きました。これでリボンの塗装前の下処理は完了です。